セットアップに時間がかかってしまうんで、できるだけこの動作をスクラムに入ったらセットアップにして動作を少なくするような準備をする。倒すときは3人一緒にしっかり倒した方がいいですね。バラバラこう倒してしまうとやっぱこうバランス崩れるので、他がコールかけるのかわからないですけど、チームによってわからないですけど、他のコールに合わせて全員で倒す方が前の方一列になるので、それはいいと思います。まあ、基本的に多分他のどのチームも他がダウンなりクラウチなり、多分そのコールに合わせてしゃがんでると思うので、はい、フッカーとして意識していることは真下に下がる、この入ってよくよく入ってきてロックとかも入って、この時にクラウチした時に前に行っちゃうとこの両フロップのバランスも崩れてしまうので、なるほど、最初あの再セットの時に言ったら股関節が終わったので、割ったとこにそのまま真下にしゃがんでいく、フッカーとしてはそこは意識してます。だからクラウチの段階ではまだこうなんですか、前にも、まあ、後ろにももちろん行かない、はい、最初に作った股関節にしっかり乗るっていうのが大事ですね。逆に後ろに行っちゃうと多分次バインの話とかになると思うんですけど、フッカーがちょっと後ろに行っちゃうともう全体が乗られるんですが、前に行っちゃうとそれはそれでバランスが崩れちゃうので、しっかり真下しゃがんでいく意識ですね。あと相手よりできるだけ先にセットしたいですね、はい、どうしてもそこのスピードっていうのも、まあ、個人ではどうでもどれにもなるものじゃないんですけど、うん、チーム全体としては早くセット、そこまでその沈むっていうのは早くして相手を待つっていう状態にはしたいですね。なるほど。高校生のスクラムとか見ていると、まあ、ロックにこう座るようなイメージというか、そういうスクラムって結構よく見るんです、はい、スクラム全体が後ろに下がるリスクっていうのはやっぱりある。あります。はい、そのロックが入った時に横に押し出される感じというか、 それをどうやってその踏ん張るっていうんですか、足のポジションとか教えていただきたいです。ロックが原因の場合もあるんですけど、多分その場合って結構ここ五十嵐さんがさっき言ったようにここに直接入ってる場合が多いと思うんです。結構下から来るときに一応3番としてことつけてるんですけど、腰も全部ただ膝だけちょっとだけこう動かしてあげるとあまりこうずれなくスペースを作ってあげることができるんで、あとはロックが実際に入った後にこう自分でもちょっと気持ち締めるイメージがあってやった方がそこまでこうグラグラはしないかなと思うんですけど、で下から来るようにその直接的に入ってくるようになれば下から入ってくると開けてあげるからっていうことをそのロックに伝えてあげたらロックの方向に分かりやすいかなと思います。まず順番で言ったらここなんですよ、大事な、はい、この両ブロックのこの入った時の肩の位置が大事で、ここ相手に割られたらもうスクラム崩壊しちゃうので、はい、まずここが決まってからロックっていう方ですね、順番で言うのは、はい、でロックって言ったら下からちゃんと入ってもらってこういう感じですかね、セットアップの順番で、もうこの段階まで結構やっぱり細かくやらないですね、練習を積んでいかないと安定したスクラムっていうのは多分組めないんじゃないか。うん、はい、はい、はい、バインドが3番の方が上なんで、結構落としに切るのが結構3番は落としに切るんで結構、はい、落としに切るんで、そうすると結構肘ついてペナルティー取られちゃうんですよ、はい。持ってるもんか。
おー、ナイスです。